福のエビ。ここが。じゃあ、2ナンバーワン。シュリンプとステーキ美味しかった。りょうちゃん、シュリンプとステーキ美味しかった。それすればいいよね。私は。暗いな。それは何？スパイシー。エクストラスパイシー。辛そう。